はい、皆さんこんにちは。国道292号線にやってまいりました。ね、ちょっと前までずっと喋りながら動画を回してたんですが、なんか熱暴走で止まっちゃいましたので撮り直してます。はい、そんなわけで、張り切っていきたいと思います。でね、ちょっと前に熱暴走で録画を高温のため録画を中止しますみたいな感じになっちゃったので、こんな秋にエアコンの温度を18度ぐらいに設定して撮影しているわけでございますけれども、僕はすごい寒いですけどね。まあカメラが止まらなければいいでしょうということで、これでやっていきたいと思います。ちなみにこの道初めて走る道なので全く分かりません。走れるのかすらもわからないっていうあれなんですけども、まあでも今のところね、こうカーブはあるけども、明るい時間、まあこの時間だったら別に行けるんじゃないかなっていう気はします。ちょっと上りはきついけどね。冬とかあんまりおすすめはできないかなーって気はしますけども、まあ、自然は綺麗で、冬とね、夜は多分やめた方がいいですね。動物がやばそうな気がします。でね、なんか見ての通り、車がほとんど来ないので、夜はね、不安になるんじゃないかななんて思いますけど、お、すごいトンネル、なんだこれ、すごいな。昔あった道なんだろうね、これ、すごい、心霊スポットみたいになってたけど、本当古いスノージェットがありました、ね。なかなかこう初見の道っていうのは、まあどこの道でもそうなんですけど、山道に限らず、ここも昔のスノージェットだね。あ、違うのかな。ですよね、カーブの具合がわからないのでスピードが出せないですよね。カーブのきつさがわからないっていうのがあって、なんか工事やってんのかな。うわ、なんだあの左に、あれ何なんだろう、廃旅館みたいなのが、なんだろうね、あれ。すごい建物があるけど、格好？いや、わかんない。赤だ。ちょっとわかんないんですけど、この辺は、あれですね、なんか、確実に心霊スポットになってそうな、廃墟というか、いっぱいありますね。はい、そんなわけで行きましょう。なんなんだろうな、これ。上りで信号があるとトラックはきついですね。なんか崩れちゃったのかね、ここ。
わあ、森だ森。なんか不安しかないけど、まあ、乗用車はいるから大丈夫でしょう、きっと。まあ、でもなんかトンネルはここなんか新しい目だね。ちょっと狭いけども、小屋だね。大型来たら高さはあるけど、幅がいまいちな感じがします。こういうとこまでカーブのきつさが分かんないから、減速、後ろの車なんか申し訳ないけど減速しながら行かないと。あ、意外となんか車がいっぱいいるよ。あの大型車はいないっぽいね。遠いとこに家があるな。こんなとこにも人が住んでるんだもんな。空き家が多いのかな。あれ多分この左上とか空き家ですね、きっと。廃墟化してるもんね。うわ、すごい道だな。大自然。なんか、あれだよ。大自然と言うけども、なんか綺麗ではないね、残念ながら。結構なんつったらいいんだろう。初見の道でこういうカーブの大きさが分かんなくて、ちょっと集中気味なので、あんまり喋れないかもしれないんですけど、ご了承ください。まあ、なんだこれ、滝がある。いや、あれでもなんか微妙だったかな。最近ね、こう滝を見つけると反応してしまう自分がいて。なんか一気に道が広くなったな。急に道が開けましたね。結構あれなのかな、交通量が多いから整備されてるんですね、ちゃんと多分。また工事か。どこに信号があるんだ？あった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 、ここか。工事多いですよね、今年。でもね、なんかナビ見ると、この先になんか料亭かなんかあるみたいだね。いや、明るい時間でよかった、ここ来るのがさ。
寒い寒い、ちょっと俺は、動画のためだ。我慢します。手がさ、すっごい冷たい。風邪ひくんじゃないかっていうレベルで、車内がひんやりしておりますけれども、これはどういう工事をやられてるんでしょうか。新しい橋を作っています。よいしょ。ああ、道が。すごいね、なんか。ちょっとカーブは多いですけど、あれですね。走れないことないね。道幅が結構あったりして。ここだね。もうちょい奥か。ちょっと、なんか新しいトンネルなのかな。綺麗だね。でもやっぱ雪国だから、あれはね、みんな結構高い位置に家が建ってますね。なんか神社がある。神社、鳥居しかないんだな、あれ。不思議だね。いやあ、すごい、なんか工場があるよ。十トン車が止まってるよ。何の工場なんだろうね、これ。なんか、フレコン積んでるけど。いやー、この辺、左に川があるけど、水がきれい。あ、ここから新潟県なんだ。まあちょうどね、県境ですね。すごい景色だな。晴れてたら絶景なんだろうな。そうだね、今からちょっと今早いけど、紅葉の時期とか来るといいかもしれないね、この辺は。あ、すごいな。家が出てきたね。あ、これ学校かな。小学校かな。すごいね。道路が崩れたんだ。こんなとこ行けんの？めっちゃ怖。はい、でも、大型には優しくない道だね、これ。通れるけども、
まりよろしくない道ですね。めちゃくちゃなんか、あの辺の家とか揺れそうで申し訳なくなります。ああいうの。早く治ればいいですね、朝ね。ないね、水の透明度が半端ない。お、なんか狭くなったぞ。え、これ大丈夫なのかな。なんか急に細くなってちゃうんですけども、大型走れんのかこれ。でも、ここまで来たら後戻りできないから行くしかないけどもさ。この区間だけが狭いのか。ああいうのをね、ほんと毎回ドキッとしますね。急にこう、狭くなる感じ。うわ、すごい。すごいな、真ん中のキーだけなんで残ってんだろう。あ、ごめんなさい、蛇が死んでました。ちょっと踏みそうだったんで。あーって言っちゃったんですけど、結構なんか険しい道になってきた気がしますね。これすごいな、このガレージ。ガレージの中は草まみれ。ですが、あっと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 、ここで車来られるときついですね、これ。あ、止まれてよかった。そうか、こういう感じで攻めてくるんだね、この道。気をつけなきゃな。あんまり、あれだね、だからきっと、トラックって通らないんでしょうね、ここ。特に、大型以上は。こことかね、あれですよ。いつもの感じ。前から車来たら赤いようになるやつですよね。なんでこんな作りなんだろう、この道。あ、特に、なんだろう、この時間は特にあれだね。車のライトが見えないから、すっごい怖い、ね。こういう、まあ、今右パッて見て車来ないなって見通しのいいとこだったらいいんだけど、結構怖いね、ここ。慣れてる人じゃないと。前から大型来たら、結構へこむよね、これ。こういうとこが怖い。右
見えないんだもん。大型トレーラーかこれ。もう10トン車来たよ。走ってるんだね。今、あ、こことかきついよね。これ車来たらさ、前から。大型通るんだね、ここ。結構怖いね、ここ。ああ、車来ないね、見えないもんね。うわ、なんかあんまりよろしくないね。狭いね。よいしょ。これ道合ってんのかな？どんどん細くなってく。細い区間が増えてきた気がする。大丈夫か。空が綺麗。そんなこと言ってる場合じゃないんだけど。でもあとあれですね、6キロぐらいで18号っぽいね、うん、なんかまっすぐ行けなくなってるんだけど、全面通行止めって書いてある。マジ？これどうすんの？左だよね。なんか通れないね、あの道が。こっちで合ってるのかわかんないけど、もうこっちしか行けないもんな。うん。大丈夫なんでしょう、きっと。なんか橋作ってるな。あ、この橋を架けてるから通行止めなのかね、わかんないけど。周りを見る余裕が全然なくて。手が冷たくて。あ、ここまで来れば大丈夫そうだね、これ。うん。なんかもう、普通に家とかも出てきて、あ、紅葉も結構色づいてきてるのかな。綺麗な感じになってきた。この辺寒いもんね。なんかあれだね、今回の動画全然話せてない気がするけど、すいません。なんか初見の道はこんな感じでございます。いつも食堂とかいっぱいあるんだな。なんだろう、なんか工場がある。
結構大きい工場だね。これ何作ってるか分かんないけど。で、急に道がきれいになる。なんだろう、道広げたのね。すっごいきれい。なるほど。こんな感じの道ですね。皆さん、292号線。妙高から飯田でしたっけ、あっちに抜ける道ですね。あれ、なんか大型通行禁止って書いてあるな。冬か。まあ、普通の時期であれば、大型でも、ちょっとね、狭いとこもあったけど、何箇所か。走れないことはないかな、ということで。僕はね、めったに走ることがないと思うんですけど、だからこそ、こう、動画が撮れてよかったな、と思います。そんなわけで、この先はね、もうこんな感じの住宅街っていうか、広がって18号に、つながるみたいなので、あまり長くなってもしょうがないので、この辺で終わっておきたいと思います。はい、そんなわけで皆さん、また次の動画でお会いしましょう。さよなら。